おはようございます。釣り子 TV です。これ。先日ね、ロットビルディングするぞーっていうことで作ったですね、バス釣り用のベイトロットがあるんですけども、これの動画の時にですね、竿を作るのにどれぐらいの金額でできますかってコメントをね、いくつかいただいたので、自分でもね、忘れないうちにちょっとまとめておこうということで、動画を回し始めております。まあね、ちょっと強めのベイトロッドね、今年使う用のね、冬の間に作ってみようっていうことなんですけど、じゃあ早速ね、価格の方ね、調べてきたので、見ていきたいと思います。結構ね、細々とパーツを買いながら進めていくんで、最終的にどれぐらいかかったのかなって自分でもね、わからなくなっちゃうのでまとめておきますね。まずこのブランクスね、マグナムクラフトのですね、釣り旅アマゾンシリーズっていうね、このブランクスを今回選んでみました。短い番手のものをシーバスで使っているんですけども、非常に具合がいいのでね、あとまあ軽くて、軽快だっていうことで選んでみたんですけども、7060というね、7フィートで 60g ぐらいまで背負えるよっていうね、こういったワンアンドハーフの、ブランクスなんですけども、こちらが価格 13,200円っていうことでね、ここのね、バット部分とこっちのトップの部分がね、送られてくるんですけども、13,200円。そしてですね、今回このね、ガイドどうしようかなーってね、悩んだんですけども、よく使うブラックバスの番手だとね、富士工業からセットで売られていたりするんですね。シーバスのこう口径の大きいやつだとね、個別に一個一個購入なんていうねことがあったんですけども、バスロッドなんかでね、よく使うようなガイドは、結構便利なセットで売っておりますということで、こちらのねガイドがですね、チタントルザイトの、キャスティングバスセット、T のLRVTG129 というねセットを買ってみましたね。こういうオールインワンでね入ってるねセットがあったので、こちらが価格が、9108円っていう金額ですね。まあね、チタン、トルザイト、SIC とね、いろいろまあ、あとステンレスフレームとかね、選べる要素はあるんですけども、今のね、最高級バスロッドっていうとまあ、チタン、トルザイトかなっていうことでですね、そういったセットを選んでみたんですけども、これね、ブランクス、トップの方はあの動画でもやりましたけども、ブランクス単体だとですね 23g ぐらいのめっちゃ軽いんですけども、それにこのねガイド 1,2,3,4,5,6,7,8 トップも入れて9個乗っけて、なんとね 27g しかないっていうね、すごい、軽い状態に仕上がりました。まあ、ここら辺はチタントルザイトの恩恵なのかな。あとね、こういう感じでまあ、見えるかな。内径が広く取れるっていうことでチタントルザイトを選んだっていうところもあって、ふわんふわんとしたねラインスラックをいっぱい作りたいなということで、今回ですね、チタントルザイト、選んでみました。まあそういう感じでね、ここを SIC にするだけでだいぶ価格もね安く抑えることができるんですけども、せっかくね、自分だけの竿を作ろうっていうことで、そういう最高級のガイドセットにしてみました。でそれにこう合わせているですね、トップガイド、これもねチタントルザイトのね、ガイドにしてみたんですけども、TKGTT ね、チタンフレーム、トルザイト F 型リングっていうことで、こちらがトップガイドだけで、2200円っていう金額になりますね。これね、小さいパーツですけども、まあ、重要なところですよね。トップガイドもね、チタントルザイトの、そういったガイドにしてみました。じゃあね、そこからどんどん細かいところに入っていくんですけども、まずはそうですね、この、グリップ部分、これもね、富士のね、ものを選んでいるんですけども、まあ富士のものしかないかな。スタンダードトリガーシート TCS-SD の16っていうことで、いくつかサイズが選べるんですけども、自分手が小さいんでギュッとね、握り込める16ってこれ一番小さいサイズなんですけども、こちらがね、880円。ね、ここのね、
重要な部分ですよね。リールシートは880円っていうことで、セットでね、ここにね、フードもついてるんですけども、こちらはね、お気に入りのジャストエースのものにね、変えております。でこちらがですね、この部品なんですけども、ここがねジャストエースの、KN16 フード用アルミフードっていうことで、ここのねメタルパーツ、これがですね、価格が1430円ね、なってます。はい。でね、このメタルパーツを備え付けるための富士工業のまたね、あのリールシートフードっていうのがいるんですよね。このなんだろう、ネジネジの部品ですね。ここはね、色をいくつか選べたりするんですけども、今回ね、こういうガンメタっぽいね、ちょっと濃いかっこいい色のにしてみて、こちらの、KN フードっていうものがですね、864円ね、この内側でね、活躍している部分が864円ですね。はい。そんな感じで、まあ、グリップパーツがあって、で、細かいとこなんですけど、そこのね、この、リールシートと、この本体の、この付け根のところにですね、こう、メタルパーツをね、入れてるんですね。はい。ここが、まあ、ナットリングというものが、備え付けられていて、これがね、660円ですね。660円のメタルパーツがちょびっと入っていて、で、今回セパレートグリップにしたんで、実は、ここのところと、ここのところにもね、そういった感じのメタルパーツが使われています。っていうことで、660円×1、2、3箇所ね、こういった金額がかかっております。で、そうしてですね、メタルパーツのところでいくと、わかりやすいのはまあここなんですけども、ここと、あとね、このね、アービーのバランサーをこことここでね、保持している。こんな感じのね、メタルパーツがね、使われていたりします。まあ、ここ、ここ、ここってね、3箇所今回使ったんですけども、このね、リングがね、さりげない部品なんですけど、1個715円するんですね。これね、でもね、ないとあるとではね、だいぶね、見た目の印象が変わってくるので、今回はね、装飾ゴリゴリに行くぞっていうことで、1、2、3箇所、使っております。ね。そんな感じで、あとは、ですね、このセパレートグリップですね。これがね、ちょっとね、買った時すぐ封開けちゃったんで、ただね、こういったちょっとシェイプされたものっていうのがね、大概またぎ製なので、またぎのこういったですね、セパレートグリップですね、こういったところが、535円、535円ぐらいのはずなんですよね。まあ、ここ合わせて、このね、EVA のところが、まあ、合わせて1000円ぐらいになるんですけども、535円の535円。こういう風になっております。はい。大体組んであるのはそんなところなんですけども、あと装飾のところでいくとですね、まずこういった、スレッドですね。これはね、最近ね、もうね、富士の EG スレッド、これが使いやすいんで、もうね、使わせていただいておりますが、この EG ボビンホルダーとね、ありますけども、このまず、スレッドが今回2色使ったんですけども、440円と440円でね、2色使っております。これね、竿作りの時にね、あったら絶対便利ね、富士工業の EG ボビンホルダーですね。こちらが1650円ですね。まあ、これはもうね、ほんとね、なんかやるぞっていう時はね、セットでね、揃えた方が絶対作業がはかどるんでおすすめでございます。そうして装飾のところで見ていくと、今回ね、こういう感じで、アービーだとか、アービーのね、このね、バランサーとか作ってみたんですけど、このバランサーのね、元受けのところが、ちょっと待ってくださいね。これね、表面にアービー貼ってるんですけども、中身としては、マタギのバッドエンドパーツをバラして使っております。こちらがですね、749円ですね。
749円の元のところにアービーシートを貼ってこういうね仕様にしております。はい、そんな感じで、でこのギラギラの飾りのところなんですけども、よくね釣り具屋さんなんかで売っているまあこういったアービーシートですね、これねアービー本舗のものをね買うことが多いんですけども、こちらはね1枚ね小さいシートで、605円ほどとなっておりますね。これを任意の大きさに切ってね使っているっていうことで、まあまあこのシートね今回青色使ったんですけども、まあ例えばここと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 ここ、トップの方もね一応ねここにね飾り巻きのところに1箇所使っていてって、まあ1枚買えばね605円のものね、この細く切って使うだけなんで、まあ1枚で事足りるかな。でその好みに合わせていろんな色が出てますんでね、そこら辺は自分のねコンセプトに合わせて選んでみてはいかがでしょうか。はいね、あとはこれを細かく切ったものがここに埋め込まれておりますね。かっこいいでしょこのねキラキラした感じね実際使ってみたらどんな感じか楽しみなんですけども、こっちがねアービ本舗のアービシート。はい、でこっちのねここもね今回ねやってみようっていうことで、ちょっとね螺鈿細工みたいな感じでこうやってねパッドの部分にもですね、アービーを配置してみたんですけど、これがね実はねすごい、安いんですよ、はい、これこんな感じでね100均で売ってるんですよね。ネイルを飾り付けるパーツっていう感じですかね、アービーのねシェルフレークみたいな感じでねこうやってね女子なコーナーにね置いてあるんですけど、まあ、こういうのとかね、100均で売ってるんで、まあ、今回ねこれをね使ってみようっていう感じでね、こんな感じで埋め込んでねちょっとポイントを入れてみたんですけども、実は100均の、アービーシートでございますということで、実際に使ったのがねこんな感じね。今回ねちょっとテーマ青色っぽいイメージにしようっていうことでね、このねセリアで買ってきたね100均のアービフレークね、これを任意の大きさでねこう埋め込んでいって、でコーティングしてねやっているというねこういう感じでございます。その他にもね竿を作るんだといろいろお金がかかってくるんですが、あ、まあ、あとね、このエポキシですね。2液製のエポキシ、今回ね、ふんだんに使っておりますが、これも絶対必要なものなので、だいたい自分が、使っているものはね、3960円のものですね。外国のものなのかな。なんかね、こうすごいクリアな感じがね、透き通る感じが綺麗に出るんで、もうね、ずっとね、同じ銘柄の使っているんですけど、高粘度タイプのね、二液性エポキシなんですが、3960円のエポキシでこう、コーティングしております。はい。はい。こちら。これね、ジャストエースのね、圧縮コルクグリップを使ってるんですけども、こちらはね、605円。ね。これ605円ですね。はーい。そんな感じでこうね、ずらずらーっとね、積算していくと、だいたい今回ね、部材費で4万とね、6円ぐらいになってますね。4万6円ぐらい。その他にはね、こういった感じのグリップと、ブランクの隙間を埋めるテサテープとかね、こういうものが必要になってきたりとか、まああとね、カッターナイフだとか、そうですね。ガイドの足付けをする、まあ、ヤスリとか、あとはね、こう、切れ味のいいハサミなんかもあるとね、ぜひ便利なんで、そんな感じですかね。あとね、自分こういう使い捨てのね、筆を準備していたり、
ルーターがあったりとか、あとは、一番最初初期投機としてですね、このロッドをウィーンって回し続けるですね、フィニッシングモーターですね、あれなんかもね、まあピンキリで5,000〜6,000円のものから12,000〜13,000円のものまであるんですけども、機種によってはスピードコントロールできたりですね、あと逆回転できたりするものがあったりするので、そこら辺は富士工業のホームページとか見るとね、いろいろロッドビルディングに必要なその他のね、細かいものとかね、いろいろ書いてありますんで、ぜひ見ていただければと思うんですが、はい、ちょっとねバラバラと並べてきましたが、今回はね、まあこのロッドの部品台のところですね、ここに注目して積算してみたところ、だいたいまあ4万円とちょっとぐらいでできるよってね、こういうことが分かりましたよね。ただ部品だけでそれぐらいかかりますからね、そこからまたね、職人さんの手間とか、あとはそのルアーメーカーだとそれを宣伝していく広告費とかね、いろいろなものがね積み重なっていって、で、だいたいそっか、チタントルザイトの竿って6万円近いよな、納得っていうね。まあね、大量に発注して価格はね、その通りではないかもしれないんですけども、だいたい、まあ、竿を作るのって、やっぱそんぐらいになるんだな。まあ逆に考えると、こういうメタルパーツとかをちょっとずつ端折っていって、それでガイドも比較的買いやすい、取り扱いやすい安いものに変えていったりすることで、ここの部材の原価のところはね、どんどんこう圧縮できるんじゃないかな、ね、あとは適材適所でね、そのあえてそのブランクスをよく曲げるためにちょっと重めのステンレスと SIC で組んでみたよなんていう竿もあると思うんで、まあ、適材適所なんじゃないかなとは思いますが、今回はねちょっとこういう風に組んでみたらどんぐらいどんな感じになるんだろうっていうね、ことで、こちらの竿は、組んでみました。はい、というわけで、本日の釣り工 TV は、まあ、こちらね、理想通りの釣り竿をこさえてみたら、原価はどれぐらいになるのかね、これをまとめてみました。はい、釣り工 TV でした。また会おうぜ。